今回は旬の新玉ねぎとうまみたっぷりのとろろ昆布を使った体に優しい常備菜をご紹介します。血液サラサラ、腸にも優しい、ご飯がもりもり進む一品です。では早速作っていきましょう。今回は大きめの新玉ねぎ2つで作っていきます。2つで 530g でした。もちろん新玉ねぎではなく普通の玉ねぎで作っていただいても大丈夫です。玉ねぎは皮を剥いてから薄切りにしていきます。玉ねぎは繊維に沿って縦に切るとシャキシャキ食感が楽しめて、繊維を断つように横方向に切ると柔らかく辛みもマイルドになります。今回は繊維を断つように切りますが、切り方はお好みで選んでくださいね。新玉ねぎはそこまで辛みが強くないので、切った後に水にはさらしません。普通の玉ねぎで作る場合や辛みが気になる場合は水に 2,3 分さらして辛みを抜いてからつけてくださいね。切り終わったらこんな感じでほぐしてあげると、切り口から酵素の活性が高まり有効成分がアップします。切り終わったら保存容器に調味料を入れます。お醤油は大さじ4、お酢は大さじ2、みりんも大さじ2杯入れたらよく混ぜておきます。ここに切った玉ねぎを入れます。その上にとろろ昆布をのせましょう。このとろろ昆布はアミノ酸なども入っていない昆布とお酢だけで作られた昆布でとても美味しいです。とろろ昆布は一気に入れると塊になってしまうのでほぐしながら入れましょう。とろろ昆布のぬめりに含まれるアルギン酸やフコイダンは腸を整え、血圧やコレステロールを下げる働きがあります。さらにグルタミン酸などの天然のうまみ成分が豊富なので、お醤油を減らしても美味しくいただけるため減塩中の方にもおすすめです。お好みで鷹の爪を入れます。辛くなりすぎないように種を抜いてから切って入れました。よく混ぜたら冷蔵庫で1時間ほど休ませます。応用として玉ねぎを蒸し焼きにしてからつけても美味しいです。フライパンに玉ねぎを入れて水を大さじ2杯入れたら中火で蒸し焼きにしていきます。程よくしんなりするまで3分くらい加熱します。先ほどと同じように保存容器に調味料を入れたら蒸し焼きにした玉ねぎを入れます。水分が残っている場合は漬けだれが薄まってしまうので入れないでください。あとは先ほどと同じくほぐしながらとろろ昆布を入れてお好みで鷹の爪を入れます。
よく混ぜたら1時間寝かせましょう。1時間経ちました。よく使っていますね。冷蔵保存で1週間ほど日持ちします。こちらは蒸し焼き玉ねぎで漬けたもの。こちらはとろっとしていそうです。こちらは生の玉ねぎで作っているので、食感もシャキシャキで血液サラサラ効果が期待できます。玉ねぎの食感を楽しみたい場合も生で作るのがおすすめです。蒸し焼きにした方はトロトロ食感。加熱したことでオリゴ糖が増えているのでお腹の調子を整えてくれる効果があります。玉ねぎととろろ昆布の一体感があって、こちらはご飯によく合いそう。辛みもないので胃が痛くなってしまうことも少ないように思います。食前に食べると血糖値の上昇も抑制できます。とろねばうまみたっぷりでご飯が止まりません。アレンジとしてめかぶやわかめなど他の海藻を加えるのもおすすめです。ネバネバの納豆、めかぶと合わせるのがお気に入り。海藻からはマグネシウム、カルシウム、カリウム、亜鉛など不足しがちなミネラルが取れるので、日頃からこまめに食べるようにしています。いろいろな栄養素を詰め込んだ簡単丼で、時間のない時の朝食にもぴったりです。鰹節をかけると風味も良くなって旨味がアップします。鶏胸肉と合わせていただくのも美味しいです。鶏胸肉は1センチくらいの厚みになるよう薄切りにします。切った鶏胸肉をボウルに移したらお塩を小さじ1/2入れて下味をつけます。塩を全体になじませたら片栗粉を小さじ2杯入れてさらによく混ぜていきましょう。次はフライパンに水 200ml 入れます。お塩を小さじ1/3と香り付けのためのスライス生姜を入れてから沸騰させましょう。先ほどお肉に塩を入れたのにここでも塩を入れた理由は、この塩を入れることで旨味や塩分を煮汁の方に逃げないようにするためです。沸騰したらやけどしないように一度火を止めてお肉を1枚ずつ入れていきます。全部入れたら再度火にかけ蓋をして再沸騰するまで待ちます。沸騰したら弱火にして2分加熱していきましょう。2分経ったら火を止めてお肉を裏返します。裏返したら再び蓋をして火は消した状態のまま2分余熱で火を通していきます。余熱でじっくり中まで火を通すことで
鶏胸肉もパサつくことなくしっとり仕上がります。あとは玉ねぎのとろろ昆布漬けをのせるだけ。つけだれもかけたら完成です。しっとりした鶏胸肉とシャキシャキの玉ねぎが相性抜群。さっぱりいただけるおかずです。ツナ缶やサバ缶などのお魚と合わせるのもおすすめ。汁は入れずにボウルに移します。ボウルに移したらお箸で軽くほぐしておきましょう。サバ缶の臭みが苦手な方はすりおろし生姜を入れたり、大葉を刻んで入れるのがおすすめです。あとは玉ねぎのとろろ昆布漬けと和えるだけ。つけ汁も混ぜていただきます。サバの DHA や EPA も取れるおかずで、以前動画にしてご好評いただいたこのレシピにも少し似ています。和えるだけでできるので、あと一品欲しい時にも助かりますよ。ぜひ作ってみてくださいね。ご感想やご質問など、いつでも気軽にコメントしてくださいね。最後までご視聴していただきありがとうございました。